の作業行ってみます。ではね、やる前にですね、ちょっとね具合を見てもらおうかな。これもともと買った時に、へこみがあったところがここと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 だったんですね。でここは、歪みみたいな感じだったんですよね。確か、そんな感じだったと思います。でここねサフェーサー入ってて、サフェーサー研いでないんですね、まだね。でサフェーサー研ぐのに、これねノートンの400番のペーパーと、あと 3M の、このフィルム状のね、これ400番、これを使って研いでいきます。で、このままね400番のペーパー目だと、そのペーパー目がこのままね色を塗っちゃうと、出ちゃうんで、ペーパー目が。で、その上からねこれ600番でね、目消しでこれで研いで、やります。で必要であればね、こういったダブルアクションのね、600番これ500番ですけど、こっちのねこういうね600番、これちょっと中古なんですけど、やるときはね、新しいのを下ろして、やります。で、当て板はねこの、これ自作で、普通のね当て板にマジックテープをね私がこれ貼り付けたやつなんですけど、これとあとこういうねアルミのこういうしっかりした歪まない平らな面を研ぐときはねこういうね硬いやつで、これで鳴らすみたいな、そういう感じですね。で、これガイドコード使って、高いところ低いところね見ながらこれでやっていきます。じゃあね、これねやっていきます。まずね、ガイドコードにして、あとここにもありましたね。まずね、こっちね、ここから下のところから使うから、ここちょっとね、これ R になってるんで、こっち行ってから横とこっち行きますかね。ペーパーもね、最初の方が、初期研ぎの方がね、やっぱ切れます。で、平らなところっていうのはへこみが目立ちますんで、結構 R なところっていうのはへこみがね、これ思いっきりへこんでるのはダメですけど、緩いへこみとかはね、結構目立たないんですよね。で、ペーパーもね、平らな面を研いで、がっちり平らにしたいんで、このね、下ろして、で、あんまりね、そんなに研ぎに気使わないところはね、使い終わったペーパーでね十分足りますので、そういう感じでねペーパーのね、無駄なくね、切って、こうやっていきます。そうすればね材料もね節約できるんで、そういう感じです。やっていきます。これはねパテのね境目のこの段差ですね。これをねなくすのにねこう注意しながら研いでいきます。
ちょっとね、細かいのがね、舞っちゃうんで、ちょっと今、ファンつけてますけど、ちょっとね、騒音うるさいですけど、すいません。ではね、こうやっていきます。これね、R になってるところは、ちょっとね、このエッジを、少しね、私まあ人によるんですけど、これもう真ん中でね、使い終わったらもう捨てちゃうっていう人がいるんですけど、私やり始めはね、こっちのどっちかの角決めて、でこれでやってます。で、そうするとね、ここ余白のこのね余ってるところっていうのは全く新品のまんま残ってるんですよね。で、ある程度ね、ここがね、使い古しになって、目が潰れちゃってもね、こうずらすことによってまたね少しだけこの新品のとこ使いながら、残りのねこっちでなじませてそれを使えるっていうね、そういう使い方をしてるんですけども、この R のねこういう R になってるところはこれぴったりやるとこの角当たっちゃうので、少しね1ミリぐらいこのペーパーずらして、で、斜めにねそういうふうに少しね、少しここ若干浮かせるような感じで、ここだけで研ぐような感じで研いで、で、一方向だとね、形がね崩れちゃうので、必ずね二方向でで、こっちはね、平らなところですから。細かいとこれ詰まっちゃってね、取れなくなっちゃうんで、エアブローしてね、このこうで掃除しながらね、やっています。新しいうちはね、絡み防止剤が効いてるんで、そんなことないんですけどね、やっぱ研いでいくと絡み防止剤がなくなっちゃうんで、ずっとなんかこう染み込んでて、ずっと絡み防止剤が効いてる風味がどこかあるんですかね。詰まっちゃうんですよね。これはね、なんか解消されればね、すごいいいんですけどね。
ちょっとね、ここ少しね、若干これ残ってるんですけど、これが終わったらね、フィルムの400番でまたこれ開けるんで、その時に多分消えると思うんで、これ、そのままね、次いっちゃいます。次はね、これね、これにマジックテープね、これつけて、スリーブのね、フィルム状のペーパーですね。で、これでね、またね、平らなところを、平らなくしたらあれですけど、硬いこれ使ったんで、どっちかって言ったら、ね、これ全体的に R がかかってるんですよね。そうするとね、なんつったらいいですかね、こういうね、回るところをこう平らで研ぐんで、こういうね、角が立っちゃうんで、こういうね、フィルムのやつでまた研いであげます。なくなった感じですね、巣穴がね。これもね、こうペーパーの方が大きいですよね。もちろんこのね、角でこれやったら、次はね、こういう風にすると、またね、ここが新品の部分なので、そういう風にね、新品の面をね、余すことなくね、こう出すようにしてます。400番でね、割ったので、次ね、これ600番でね、目消ししていきます。で、終わったらね、600番でまたやるんですけど、まあ、この研いだところって結構ね、手研ぎのところって結構深く入っちゃうんで、このね、周りはね、これで手研ぎでやります。
した時に、こっちね、これ裏拭きした時に拭いたらね、裏面もこういう風に拭いたんですね。でそしてこういう風にね、若干こう色が乗っかってる感じになってるんですね。でこのね、なんでそういう塗り方したかっていうと、この耳がね、きちんと染まるように、そういう風に塗り方したんですけども、別に表塗るときにこれ塗りゃいいじゃないかってなるんですけども、まあ表塗った時も当然塗るんですけども、この耳ってね、結構ね、塗りづらかったりとかするので、この耳っていうのはね、大事にしてます。でクリアなんか吹いた時は逆に耳に溜まりやすいんで、耳は気をつけて飲むようにするんですけど、ベースの時はね、耳はね、大事に塗ってます。でその耳をね、ダブルアクションで消すと、結構耳って当たりやすいんで、バフがけの時もね、耳っていうのはこういうふうにテープで保護して、それでね、ダブルアクションをかけます。で最後、塗る前にね、足付けの時に、ちょっとしましょう。塗る前に足付けの時にね、1500番のね、スコッチ当てますので、その時にね、この耳を軽くさっとこう当てるような感じでやります。はい、ではね、ダブルアクションでね、やっていきます。ペーパーね、600番ね、これ新しいやつを押してやっていきます。で、まあ、大体多分半分で1枚、半分で1枚ぐらいか、まあ、ちょっとここやってみてね、その具合、ちょっとやってみないとなとも言えないんで、まあ、4枚か、まあ、2枚か、そんな感じです。800番でね、ダブルアクションで、やり終わりました。で、これね、ここからテープ剥がして、
それでね、これ、たわしなんですけども、スコッチがついてるたわしなんですけども、1500番、程度の、目ですね。でこれでね、この耳をね、なぞっていきます。マスキングテープでね、この耳を保護してましたけども、そのマスキングテープで保護してたところと研いだところの境目ができちゃってるので、これでね、ちょっと境目をね、動かします。はい、これでね、出たと思います。で、これからね、塗装に入っていきます。で、裏ね、この塗っちゃうと裏にね、ミストがかかっちゃうんで、ここで、ここでテープ貼って、で、裏にね、ミストがかからないように処理して、から塗ります。はい、これからね、塗装に移っていきます。養生はね、こういう感じで、ここでね、こういうね、折り返しして、ぐるっとね、こうぐるーっと一周回しました。こういう感じですね。で、ちょっとね、ほこりが、舞いそうだったんで、少しね、下水巻いてます。で、これね、ナンバー2なんですけども、これ取ろうと思ったんですけど、ちょっとね、取ったら取ったで、なんかこっちが壊れそうだったんで、ちょっとね、これはね、取らずに養生でいきます。で、これがラジエーターのグリルですね。で、あとこれナンバーの、このカバーの、上にこうつく蓋ですね。で、あとこれ給油口で、前にね、裏塗って乾かして、で今度表ね、塗るって感じです。で、このボンネットは、中研ぎ入れます。こっちのね、コパーツはベース塗った後にクリア塗って仕上げちゃいますけども、こっちはね、ベース塗ってクリアで仕上げずにそのままにして、でベースで中研ぎして、でまたベース塗ってクリア塗るっていう感じです。ちょっとね、捨て拭きして、ボディの方はね、捨て拭きして、その捨て拭きのクリアを磨いてクリア塗るって感じだったんですけども、やっぱね、ベースで中研ぎ入れた方が良さそうなんで、ちょっとね、これはね、もうね、色の方の、量はね、心配するほど、量がね、足りないわけじゃないんで、量はね、心配しなくていいんで、中研ぎね、これで中研ぎ入れていきます。ボンネットがね、一番ね、重要な部品ですから、これはね、丁寧にやっていきます。車でね、やっぱ一番目立つのは、ボンネット、次屋根でトランク、屋根トランクですよね。ボンネットがね、やっぱ一番綺麗だと車が綺麗に見えるんで、これはね、注意してね、やっていきます。ではね、塗っていきます。で、塗る前にね、ここはね、もう塗ったんですけど、プライマー、塗ります。まずね、この耳をね、中心的にやります。はい、補充しましたんで、塗ります。はい、ではね、塗っていきます。
まあこれはね、ちょっとゴミがついてもね、長飛びするんで、そんなね、気使ってね、今回のこれはね、塗らなくてもいいんですけど、とりあえずね、まあ、向こうからこう風がこう来るんで、向こう先ね、やっていきます。はい、ではね、2回目いきます。ちょっとね、軽く弾いてるんで、ちょっとね、バラ吹き気味で、
ではね、3回目、塗ります。これちょっと照明つけて、こういう感じです。これがね、塗り終わった。かなりね、いいですね。かなりワイドです。はい、それではね、中研ぎしていきます。で、使うペーパーはね、1300番、ペーパー使っていきます。で、こういうところね、ダブルアクションで入んないんで、こういうところはね、手研ぎで、手研ぎの1300番でね、やります。手の方がね、深く入りやすいんで、この辺はね、2000番でもいいと思うんですけども、そんなね、力入れないで、気をつけてやればね、それでも大丈夫だと思うんで、それでやります。で、低速でゆっくりね、こう鳴らしていくような感じで、面はね、もう出てるんで、特にね、その面出しとかっていうする必要はないんですけども、まれにね、サフェーサーともともとのそのベースの、塗装ですね、の境目に、こういうね、年輪のようにね、こういう年輪のように、出てしまっている場合とかがあるので、そういうところはね、ちょっと当て板使って、鳴らします。ではね、やっていきます。ちょっとね、ブースのファンつけてやるんで、ちょっとうるさいかもしれないですけど、すいません。ダブルアクションでね、大体終わりましたので、次ね、1300までね、ペーパーで当てていきます。で、これはね、マジックテープじゃなくて、このフェルト状のやつにしてます。マジックテープだとね、向こうに転写しちゃう場合があるので、これでやります。で、エアブローしながらやるので、少しね、騒音うるさいですけど、
エアブローします。で、角クロスでね、このね、細かいパウダーをね、拭き取りながら、やります。その際にね、ちゃんとね、この耳もね、掃除するようにしてください。はい、ではね、塗っていきます。ちょっとね、スタンドボックスの場合、取材に対して、希釈がね、50%なんですけども、ちょっとね、70%、75%、75%ぐらい、ちょっとね、多めに少し芯が、ね、シャープくなっています。で、バラ拭き、ちょっとね、バラ拭き目に、吹いていきます。ちょっとね、弾いたところが、ここと、あったので、それをね、ちょっと確認する意味で、ちょっとね、バラ拭きから始めていきます。ではね、いきます。ではね、2回目のね、バラ拭きいきます。はい、ではね、3回目、塗っていきます。3回目もね、バラ拭きで、いきます。感覚をね、短くしてるので、まだね、ウェットの状態が、まだね、濡れてる感じがするので、このままね、重ねていきます。
大体ね、乾いたと思います。表面がね、艶消しになった感じ。これでね、大体乾いてる感じです。手でね、触っても霜がつかないぐらいですね。でもギュッてやったらつきますけどね、軽くこう触ってもつかないぐらいです。これあんまりね、クリアを塗るときによくこのベース乾かした方がいいんじゃないかって一晩置いちゃったりとかすると、逆にそのベースとクリアの剥離の原因になるんで、それはね、ダメですからね。じゃあね、2キロで拭いていきます。これね、ベースと同じガンです。合計はね、1.3です。では、まずね、バラ拭きからいきます。ちょっとね、クリアのミストが多いんで、ちょっとね、カメラをね、遠くにしました。で、ちょっとデジタルズームなんで、画像が荒いかもしれないんですけども、これね、カメラ買って初撮りなんで、すいません、ちょっとね、実験っていうのもあるんで、お付き合いください。バラ拭きはね、これで終わりです。で、次、本ツヤで、塗っていきます。で、本ツヤはね、4から5回重ねます。で、普段でしたら、これいつも使ってるこのクリアは、1回拭きっていう1回艶ありで1回で拭いて終わりっていうね、そういうクリアなんですけども、磨いたりとかねいろいろあるんで、まあ、大体私は1.5回から、2回拭いてます。1.5回っていうのはバラ拭き1回の、艶ありで1回で1.5で、艶ありで2回拭いて2回、まあ大体そういう感じで吹いてるんですけども、まあね、大体ボールペンするときは3回拭きとかにしてるんですけども、これはね、艶をね、かなりね出す目的があるんで、まあ4回から5回、拭きます。で、まあ4回から5回っていうのは、まあちょっとねこの肌見ながらね、やっていきます。あんまり重ねちゃってもね、1回ではねそんな重ねられないんで、まあねちょっとこうラップをね、開けながらやっていくんですけども、あんまり開けてもね結局逆に良くなかったりはするんで、まあそういう意味でねだいたい4回から5回っていう感じです。ではね、2回目いきます。2回目、3回目、3回目、バラピ
カウントしなければ、2回、バラルティカウントしたら3回で、でいきます。ちょっとね、虫がついちゃったんで。ね、これが虫がね、ちょっとね、虫はもうね、かけようがないんですよね。隔離線香をつけたりとかして、呼ばないようにしてるんですけど、4回目ですね、カッコ3回目。いきます。結構ね、3回、バラブ1回で、もうウェイトで3回塗ってるんで、結構ね、乾きがやっぱ悪くなるんで、30分ぐらい、置いてます。で、これからね、4回、5回、6回、どうしようかなですよね。最初4回、5回でどうしようかと思ったんだけど、ちょっとね、クリア作りすぎちゃって、余っちゃうの無駄なので、切っちゃおうかなと思ってます。5回でいきます。かな。
ではね、6回目いきます。これ6回目はね、ちょっとシンナーを少し多くして遮隔してます。ちょっとね、全体的にね、伸ばすような感じで、やります。はい、ではね、乾燥させていきます。ちょっとね、カーボンヒーターで炙るんですけど、その前にね、ちょっとね、具合を、こういう感じです。ちょっとカメラの、こういう感じです。でね、やっぱね、たくさん重ねてるんでね、塗装の回数が増えれば増えるほどゴミって増えるんですよね。やっぱこの辺ふわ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 飛んできたやつがピトってついたりするんで、どうしてもね、ゴミはね、多くなっちゃうんですけど、ちょっとね、弾きがね、弾き止め入れたんですけど、ちょっとわかる。こうチラチラしてるのは、これ弾きですね。で、ここはね、ドロップでね、クリアをちょっとドロップして、処理したいと思います。あとはね、弾きはなさそうですね。まあ平面なんでね、タレも特にないですし、これでね、カーボンヒーターでね、温めていきます。